はい、よろしくお願いします。今回は受験対策動画証明シリーズの第4弾をやっていきます。で、今回ね、この2問両方証明なんですが、こちらやっていきますので、できそうな子はぜひ動画を止めてやってみてください。で、場所としては円周角の定理、まあ、2番に関しては相似の証明になるので、3年生のちょっと後半、まあ、中盤から後半ぐらいになってしまいます。なので、円周角を、まだね、前回もそうだったんですが、まだ勉強してない方は、そちらをまず勉強してからやってもらうか、もしくはそのタイミングになった時でも見てみてください。では、いつも通りね、バックと画面を下げてから解説やっていきますので、どうぞよろしくお願いします。では、下げるよ。よいしょ。もうちょっと。ちょっと行き過ぎた。これ、OK。よし、じゃあやっていきましょう。で、今回は1番が合同の証明で、2番が相似の証明となります。で、問題文がめちゃくちゃ長いんですよね。で、基本的には、証明問題ってこういうのがよくあります。まあ、図もね、ちょっとごちゃごちゃしてますけど、それに伴って問題文も長いと。ただ、大事なとこだけちゃんと押さえれば OK なんです。基本的には、その問題文、この図の説明をしてくれてるだけなので、ちょっと一回読んでみましょうか。まあ、右図のように、この図のように、円を、まあ、ちょっと、中心ね、書いてないですけど、円をに、正三角形 ABC が内接してる。だから、ABC、ここがね、正三角形。本当はね、書き込みたいんですけど、ちょっとね、説明上ぐちゃぐちゃしちゃうんで、メモで書いておくね。ABC が、よいしょ、ちょっと字汚くてごめん。正三角形になると。で、内接してると。で、点 C を含まない側にある弧 AB っていうのは、AB っていう弧ってこっち側と右側の両方あるんですけど、C を含まないって言ってるんで、C が入ってない弧だからこっちのことね。で、こっち側に D を取ったと、こうやって。で、三角形 ADB を作りましたって言ってるだけ。で、線分 CD を引いて、AB との交点を E としている。で、線分 CD 上、この上に、AD イコール C。これ大事だね。AD2 本で書いておこう。ここと、ここが同じ。AD と CF がね。で、AF を取りましたと。で、BF。ここを延長して、直線と AC と円を取る交点。だから、こことここを GH にしました。で、この時、書く通りに答えなさい。で、H は B と異なる点とする。まあ、これはもう気にしなくていいですね。だから、この中で、今問題文読んできましたけど、ほとんどが図の説明。大事なのは正三角形っていう、まあね、辺の長さ全部一緒だからね。そこと AD イコール CF。その情報さえ落とさなければいいんです、別に。で、1番が ADB と、CFB か。ここですね。ここ。と CFB。ここを求めて、まあ、囲っちゃおうか、これはね。よいしょ。ここの三角形と、ここですね。これの合同を証明したいと。で、今書いてあるように AD と CF 同じっても仮定で言ってくれてるから使えるし、ここ3本線書いちゃおうか。これ ABC 正三角形だからこことここ使えますよね。同じ長さになりますから。ってことは、じゃあその間の角が欲しいなと。もしくはね、ここの残りの一辺でもいいんですけど、今回こっちが使えます。すぐにこことここで、なぜかっていうと、BD、ここ同じスタート地点にしてる円周角なので、同じ角になるよね。っていう感じで3つのアイテムがすぐ揃うんです、これ。図はごちゃごちゃしてるんだけどね。だからあとは書いていきます。で、今回証明が2つなんで、ちょっとちっちゃめで書きますんで、見にくい方、で、パソコンで見てくださってる方は、画面大きくして見てみてください。和じゃない。ダメだね、喋りながら書くと。とだね。三角形 ADB、ADB と CFB か。まず宣言ですね。この三角形についてやっていきますと。そしたら順番、さっき口で言った順番でいこうか。まず1個目。仮定より AD イコール CF。2本線のやつ、ここね。これとこれ。まあ問題文に書いてあったからね、これに関しては。それを使わせてもらいます。で、1番で、次は正三角形よりでいいね。正三角形より AB イコール CB か。
AB イコール CB と。で、最後が、円周角だね。で、この場合は、どこの弧に関する円周角かって書いた方がはっきりするので、ちゃんと、この BD、このスタート地点、つまりこのね、弧 BD に関するものをちゃんと私は見てますよっていうアピールになるから、こうやってね、弧 BD の、円周角より、ここ DAB に行こうか。角 DAB イコール DAB で言ってるから FCB かな。OK ね。角 FC。こっちも確かめるか。DAB だから FCB 合ってるね。で、これ3番。でもね、3つのアイテム揃いましたので、1、2、3より、ここが2組の辺ですね。だから、ちょっと待ってね。2組の辺と、その間の角が、それぞれ等しいので、三角形 ADB 合同三角形CFB となって、これで終了となります。まあ、前回の証明シリーズの第3弾でも話をしましたけど、まあ、証明問題で円がもう入ってるときは、ほぼ円周角の定理を使います。もちろん使わないときもありますけどね。なので、それを使ってやってください。じゃあ2番いきましょう。次は BFE なので、このちっちゃいところだね。ここです。この三角形と、CHG。こうか。これが相似ですね。相似です。だからこれも相似条件をまだね、やってない方はそっちをチェックしてから聞いてください。この、合同条件しかまだ知らない状態で聞いても、わけわかんなくなってしまうので。で、相似条件っていうのは、まあ、辺の比を使うかっていうふうで、書くだけで勝負するかって分かれるんですが、今回、辺の長さが一個も出てないんですよ。で、その時は、ほとんど二組の角を使って、証明をやっていきます。辺はちょっと使えないんでね、今回の場合は。だから、もう単純に二組の辺、どっか二つ、同じ角のねえかなって探します。で、まず一個目はすごく見つけやすくって、ここです。こことここ。これすぐ同じ、見つけられます。なぜかっていうと、AH。ここね、弧 AH をスタート地点とする円周角になっているので、ね、さっきと同じ、これと同じような表現をして角度が同じということができます。で、もう一箇所なんだよね。で、これどっちで勝負するかっていうと、こことここで持ってきます。で、これはですね、前の問題、こう今、1番2番、つなげて証明になってますけど、こっちの証明をなんでわざわざ先にやったかっていうと、ここで証明したものを使って2番に生かすんです。数学ではよくあるパターンですけど、前で使った言葉をそのままことをね、その後に生かしていくっていう。で、どう生かすかっていうと、今、赤の三角形、合同やりましたよね。ってことは、対応する辺なので、こことここの長さ同じになります。ってことは、三角形 BFD は二等辺三角形なんですよ。で、二等辺三角形の底角なので、こことここ同じになります。二等辺三角形だからね。この三角形、ここね。で、今度、こことここは BC、弧 BC に関する円周角なんで同じなんです。ってことは、ここが同じ、ここが同じっていう、これが仲介役、間に入ってくれることによって、これとこれが同じっていうことができるので、それを使って証明する。で、2組揃ったんで、あとは OK といった感じです。いいかな？じゃあ、それを実際に書いていきます。では、これ早だね。問題どこだ？あった。三角形 BFE。BFE と、三角形 CHG。じゃあ、これでね、証明やっていくと宣言をします。先に円周角、簡単な方からいっちゃいましょうかね。
コ AH か、コ AH の円周角より、ここですね、EBF の方がいいね、三角形に当てはめた方がいいから、三角 EBF イコール EBF だよね。で、ちょっと合わせたいんで、EBF だから GCH か。GCH。これが1番。合ってるよね。GC、合ってるね。OK、OK。で、1個目となりました。で、次、さっきの説明順でいっちゃうか。まず、ここが同じ長さっていう必要があるので、さっき証明したやついこうね。三角形 ADB、これね。ADB 合同三角形 CFB より、BD イコール BF。つまり、今ここ。ここが同じだよっていうやつ。なった。よって、三角形、BDF は、これ下入ってるよね。あ、OK、OK、よかった。は、二等辺三角形より、ここの角度が同じって言いたいんで、BFE にしようか。角、ここね、BFE イコール、BDE にしようか。角 BDE。 今こことここが同じってことを言いました。で、次にこことここをつなげたいので、もう一行いけるかな。コ BC だね。コ BC の、ごめん、円周角よりこことここ同じを言いたいので、こっちの方か。角、BFE と同じで結局言いたいから、あ、順番合わせたいね。CHG か。角、CHG。今ね、ここのこと。CHG はここね。イコール、ここ。BDE。で、これが3番。で、2番と3番。今、ここが同じってことを書いて、ここが同じってことを書いたので、よってここが同じって言えるから、2と3より、欲しかった角 BFE、こいつイコール角 CHG か。が、これが4番となります。あってね。BFE と C、あってね。で、これで2組の辺じゃねえ、ごめん、角が同じってことが揃ったので、使いたいのは1番と4番だから、14より2組の角がそれぞれ等しいので、最初に言いたかったこの2つの三角形、三角形BFE 相似三角形 CHG と、よし、これで終了となります。ごめんね。なので、まあ、証明は2つ続くってことは、まあ、なかなかそんな多くはないんですけど、ひとまず、まあ、前で証明したものを使って、後ろもこうやってね、証明していくという流れになりますので、まあ、こんなもあるよという練習として、ぜひね、やってみてください。では、今回は受験対策動画の証明シリーズの第4弾をお送りしました。今回もね、ここまで見ていただいて本当にありがとうございました。で、引き続きね、証明シリーズとか、まあ、他の単元もね、いろいろ取っていきますので、もしよかったらそちらの方もご視聴ください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。